おはようございます。ケンです。昨日の朝、テスラの第2四半期の決算が発表されました。結果を一言で言うと、売上は過去最高。でも、利益は市場の予想を大きく下回ったっていう決算です。そして市場の反応はかなり厳しいものになりました。株価は 14% を超える下落となり、時価総額にして1400億ドルが消えています。ただ、数字を細かく見ていくと、報道の見出しだけではわからないところがいくつも出てきています。いい数字もちゃんとあるんです。昨日の動画で僕はどこを見ればいいのか、これをお話ししました。今日はその答え合わせをしながら、テスラに何が起きたのか、これを一緒に見ていきたいと思います。まず、良かったところからです。第2四半期の売上高は282億4000万ドル、前年の同じ時期から 26% の増加で、テスラとして過去最高になりました。市場の予想はおよそ264億ドルでしたので、これははっきりと上回っています。内訳を見ると、自動車部門が205億2000万ドルで 23% の増加。エネルギー部門が31億4000万ドルで 13% の増加。そしてサービスその他の部門が45億8000万ドルでなんと 50% の増加です。さらに直近12ヶ月の売上が初めて1000億ドルを突破しました。1年以上ぶりの本格的な増収です。7月にお伝えした納車48万126台という数字がきちんと売上につながったっていうことになります。ここまでは素直にいいニュースです。ところがです。利益の方が問題でした。一株当たりの利益はノンギャープで 0.33 ドル、市場の予想は 0.53 ドルでしたから大幅な未達です。前年の 0.4 ドルと比べても 18% の減少になります。もっとはっきり出ているのが営業利益です。3億9800万ドルで前年から 57% の減少、営業利益率は 4.1% から 1.4% まで落ちました。売上が 26% 増えているのに営業利益は 57% 減る。この組み合わせは正直かなり厳しいところとなっております。会計基準通りのギャープの純利益は11億1000万ドルで前年から 5% の減にとどまっていますが、こちらは保有するビットコインの評価益など本業以外の要因に助けられた面があります。では、一体何が起きたのか、ここからが今日の本題です。はい。ということで、昨日の動画で読み上げた予想と実際の数字を並べてみましょう。売上は275億8000万ドルの予想に対して、実際は282億4000万ドル。これは上回りました。粗利益率は 19.5% の予想に対して 16.8% で下回っています。一株利益は 0.55 ドルの予想に対して 0.33 ドル。これも大きく下回りました。営業利益率は 5.4% の予想に対して 1.4%。ここも届いていません。ただ、注目していただきたいのは最後の2つです。設備投資は67億ドルの予想に対して、実際は57億9000万ドル、予想より少なかったんです。そして、フリーキャッシュフロー。これは手元に残る現金ですけれども、これがマイナス32億5000万ドルの予想に対して、実際はマイナス10億9000万ドル。つまり、お金の出ていき方っていうのは、市場が恐れていたよりもずっと軽かったっていうことになります。では、どこで利益が消えたのか。ここが今回一番大事なところです。まず、粗利益率を前年と比べてみます。16.8% で前年の 17.2% から 0.41 ポイントの低下にとどまっていますので、これだけ見れば大きな崩れには見えません。ところが、前の四半期と比べると景色が変わります。第一四半期の粗利益率は 21.1% でしたので、そこから 4.3 ポイントも落ちているんです。しかももっとはっきりしているのが金額の方です。売上は前の四半期の223億9000万ドルから282億4000万ドルへ 26% 増えました。ところが、粗利益は47億2000万ドルから47億5100万ドルへ、わずか 0.7% しか増えていないんです。つまり、増えた58億ドルの売上っていうのが、
利益を3100万ドルしか生んでいない。ほとんど利益にならなかったっていうことになります。理由の一つが売れた車の中身です。テスラはこの四半期、高価格帯のモデル S とモデル X を終了して、より安いモデル3とモデル Y を売りました。その分1台あたりの平均単価は下がっています。市場の予想では 19.4% でしたので、そこからも大きく下振れしました。そこへ営業費用が前年から 47% 増えて43億5000万ドルになったことが重なります。使い道は AI 関連の研究開発、オプティマス、ロボタクシー、そして株式報酬です。売れなかったんではないんです。売れたのに利益がついてこなかった。それが今回の決算です。そして利益が消えたもう一つの大きな理由があります。規制クレジットです。これは環境規制を達成できない他の自動車メーカーがテスラから排出枠を買い取るという仕組みで、テスラにとっては原価がほとんどかからない丸々利益になる収入でした。この収入が今回1億4600万ドルまで落ちています。前年の4億3900万ドルから67% の減少。前の四半期の3億8000万ドルからも半分以下です。1年前はこのクレジットが粗利益率を2ポイント近く押し上げていました。それが今回は 0.5 ポイント程度しか貢献していません。ではなぜこうなったのか。原因は制度の変更です。7500ドルの EV 税額控除が2025年9月末で失効し、さらに法改正によって燃費基準を達成できなかったメーカーへの罰金がゼロになりました。つまり他社がテスラからクレジットを買う理由そのものがなくなってしまったんです。ですからこれは来期になれば戻るという種類の減収ではありません。ここから先は車そのもので稼ぐしかないということになります。そして6つ目はキャッシュフローです。ここは今回一番誤解されやすいところだと思います。フリーキャッシュフローはマイナス10億9200万ドルです。2024年の初め以来2年以上ぶりのマイナスです。テスラがついに現金を減らしたっていう見出しも出そうです。ですが中身を分けて見てみましょう。テスラはこの四半期本業の営業活動で46億9700万ドルの現金を生み出しています。前年から 85% も増えているんです。そこへ57億8900万ドルを設備投資に使いました。その差額がマイナス10億9000万ドルです。つまり事業でお金が蒸発したんではなくって、稼いだ現金より11億ドルほど多く投資をしたっていうだけの話なんです。しかも昨日お伝えした通り、市場はマイナス32億5000万ドルを予想していました。実際の流出はその3分の1です。手元の現金と短期投資は435億ドルありますので、今回の流出はその 2.5% 程度にしかならないんです。一四半期のマイナスで財務を心配する段階ではないと僕は見ています。そしてもう一つ、あまり報じられていない変化があります。車以外の事業の比率です。エネルギー部門の31億4000万ドルとサービスその他の45億8000万ドルを足すと77億2000万ドル、総売上の 27% になります。4分の1を超えてきたんです。中でもサービスその他は前年比 50% 増と全部門で一番伸びています。ここには FSD のサブスクリプションや中古車、保険といった事業が含まれます。蓄電池の設置量も 13.5 ギガワットアワーで前年から 40% 以上の増加でした。我が家も自宅にパワーウォールを設置していますので、この部門の成長っていうのは実感としてもよくわかります。派手さはありませんが、テスラが自動車だけの会社ではなくなってきていることがはっきり数字に出てきた四半期だと思います。では、ここからはオーナーとしての話です。昨日の動画で僕はハードウェア3のこれからを質疑で聞いてほしいお話ししました。その質問は実際に出ました。トゥルイストというアナリストが FSD の次のバージョンを動かすためのハードウェアのアップグレードは今も計画にあるのかと直接尋ねたんです。これに対してのイーロンさんの答えはこうでした。ハードウェア4より前の車を全部アップグレードするのは理にかなう。そしていずれ財務的に合理的になるだろう。それだけでした。つまり
やるのかやらないのか、どうやるのか、費用は誰が負担するのか、どれも語られなかったんです。4月に示された改造専用の小規模拠点を作るという計画についても続報はありませんでした。つまり今回はっきりしたのは、まだ具体的な計画はないということになります。僕のモデル Y もモデル3もこの世代ですので、正直聞きたかった答えではありません。ただ、昨日お伝えしたバージョン14ライトっていうソフト、これに関してはアメリカ、カナダ、韓国などではすでに実装されてきています。ソフトは来てはいますけれども、ハードの答えはまだと。そういう状態だと理解しておくのが正解だと思います。そして9つ目はロボタクシーです。テスラは株主向けの資料で優勝の走行距離が累計240マイルを超えたというグラフを示しました。右肩上がりの綺麗なグラフです。ただ、ここは読み方の注意があります。累計のグラフっていうのは必ず右上がりになるんです。減ることはありません。ですので実態を知りたいときは四半期ごとに割ってみる必要があるんです。そうすると第一四半期に増えたのが約90万マイル、第二四半期も約90万マイル、つまり横ばいなんです。さらに月ごとに見ると第二四半期の半分にあたる50万マイルは4月に集中していて、5月と6月っていうのは月に20万マイル程度まで減速しているんです。一方でいいニュースもあります。AI 責任者のアショックさんによると、安全ドライバーを乗せない無監督の走行は累計38万マイルを超えて目立った事故はゼロだそうです。現在の車両はすでに FST のバージョン15の初期版で走っているとも言われています。イーロンさんは週 10% 以上のペースで走行距離を伸ばしていくと述べています。いい数字とまだ横ばいという課題、その両方が同じ資料の中にあるんです。そして10個目は今回一番明るい数字かもしれません。FSD です。テスラの公式アカウントが発表したところによると、第2四半期の北米での納車のうち 55% 以上が納車の時点で FSD のサブスクリプションを含んでいたそうです。車を買ったその場で半分以上の人が FSD をつけているということになります。さらに有効なサブスクリプションの契約数も148万件まで増えました。四半期の間に 56% の増加です。この2つは別々の数字ではありますが、どちらも同じことを示しています。FSD は確実に売れているんです。そして先ほどお伝えしたサービスその他の部分が 50% 増と最も伸びた理由もここにあるんです。利益が予想を下回ったっていうニュースの陰に隠れてしまってはいますけれども、僕はこれははっきりと明るい材料だと思っています。ハードを売って終わりではなく、その後もソフトで収入が続いていく。この形が数字として見えてきています。そして11個目は、その巨額な投資が何になっているのかです。まず、ロボタクシー専用車のサイバーキャブがギガファクトリーテキサスで生産を開始しました。従業員向けの試験乗車もすでに始まっています。昨日の動画でサイバーキャブの量産時期に具体的な数字が出るかどうかっていうのも焦点だとお話ししましたが、その答えはもう始まっているでした。そして人型ロボットのオプティマスです。カリフォルニアのフリーモント工場でモデル S とモデル X のラインを撤去して、そこに第一世代のオプティマスの生産ラインを設置している最中とのことです。年内の生産開始が目標です。ただ、イーロンさんはこう言っています。これまでで最もスケールが難しい製品になる。ロボットは全部が新しいので既存のサプライチェーンが存在しないと。ですから立ち上がりは長く平坦なものになる見込みだそうです。使ったお金が何になっているのかっていうのが少しずつ形として見えてきたという段階です。そして12個目は少し毛色の違う話題です。ウェルズ・ファーゴのアナリストがテスラとスペース X を統合することによる相乗効果をどう見ているのかっていう質問をしました。これに対してイーロンさんはこう答えています。スペース X との多くの協業からわかる通り、両者にはますます重なりが増えている。特にテラファブ、これは共同で進めている AI 半導体の工場ですが、これは巨大なプロジェクトになる。とその上で会社を統合するといった話、これは決算コールではできない。適切なプロセスが必要だと述べました。つまり否定はしなかったんです。
その後の質問はテスラの法務責任者に引き継がれ、スペース X は素晴らしいパートナーで、今年に入って投資と枠組みの合意によって関係を深めたと説明しました。スペース X は6月に750億ドル規模という記録的な IPO を実施したばかりです。ただ、そのスペース X の株価も高値から 40% 以上下落しています。決めつけるのはまだ早いとは思いますけれども、否定されなかったっていう事実は押さえておきたいところだと思います。はい、では最後に市場の反応を見ておきましょう。これが今回一番厳しい部分でした。テスラ株は決算の翌日 14% を超える下落となっております。前日の終値が374ドルでしたので、320ドル台まで売られたことになります。時価総額にして1400億ドルが1日で消えた計算です。200日移動平均線は415ドルあたりにありますので、そこからも大きく離れてしまいました。興味深いのは下げ方です。決算の数字が出た直後の時間外では、下落は数%程度でした。ところが決算のカンファレンスコールが始まってから下げが加速していったんです。理由として指摘されているのは、イーロンさんがロボタクシーとオプティバスについて、これまで何年も語ってきたのと同じ内容を繰り返したという点です。つまり投資家が求めていたのは新しい約束ではなく、いつ利益になるのかっていう具体的な道筋だったということになります。そしてもう一つ同じ日、Google のアルファベットも 6% 下げています。こちらもフリーキャッシュフローがマイナスになり、設備投資の見通しを引き上げたことが理由です。AI への投資が生み出す現金よりも早く増えている。この警戒感っていうのは今テスラだけの話ではないんです。そしてここで思い出していただきたいのが先ほどの数字です。キャッシュの流出は市場が恐れていたマイナス32億ドルではなくマイナス10億9000万ドルでした。予想よりはるかに軽かったんです。それでも 14% 下げました。つまりこれっていうのは数字が悪かったから売られたっていう話だけではないと思います。投資が実を結ぶ時期を市場がもう待てなくなってきている、そういう段階に入ったんじゃないかなって思います。はい、ということでまとめていきたいと思いますけれども、今回の決算っていうのは自動車の需要が崩れてお金が枯れた四半期ではありません。車もエネルギーもサービスも増えた上で AI とロボットへの投資を大きく増やして短期の利益を意図的に犠牲にした四半期なんです。ただその説明が今回は市場に受け入れられなかった。費用が先、成果は後、その後がいつなのか、これをそろそろ示さなければいけない段階に来ているんだと思います。僕はテスラ株を長期で持っている立場ですので、1日の値動きで売り買いはしません。逆に今回は買い場が来たんじゃないかなと思っています。長い目で一緒に見ていけたらと思っています。はい、ということでここで皆さんの意見もね、聞いてみたいなと思いますけれども、今回の決算、必要な投資フェーズだと見ますか？それともそろそろ結果を見せてほしいと感じますか？テスラ株についてはどうでしょうか？買い場だと思いますか？それとももう終わりだと思うでしょうか？ぜひコメントで教えていただければと思います。はい、ということでこのチャンネルではテスラとスペース X の最新情報を毎日お届けしています。水曜日はハードウェア3への FSD のバージョン14ライトの展開。木曜日は今回の決算の見どころを整理してお届けしました。合わせて見ていただくとよりわかりやすくなっていると思いますので、ぜひ合わせてご覧になってください。そして明日はスターシップの打ち上げ結果、これをね、お届けする予定です。よかったらチャンネル登録をして続けて見ていただければと思います。はい、ということで最後に追伸です。今、株式会社 SI ソーラーさんと一緒に太陽光や蓄電池に関する情報発信を始めています。SI ソーラーさんの公式 YouTube チャンネルで行っています。もしこういったことが知りたいということがあれば、ぜひね、教えてください。それは僕の YouTube のコメントで大丈夫です。それを SI ソーラーさんの方に送って一緒に YouTube を作っていきたいと思います。最近僕自身が作っていて感じるのは、太陽光と蓄電池の勉強にめちゃくちゃなります。実際の台本のチェックとかっていうのは SI ソーラーさんがやってくれているんですけれども、それを僕の方が自分の声で YouTube 作っていますけれども、自分で YouTube 作りながらめちゃくちゃ勉強になるなと思っていますので、ぜひね、太陽光と蓄電池っていうのはやはりこれからのエネルギーにおいて非常に大切なところになってくると思いますので、関係ないという風に見るんではなくって、ぜひね、ご覧になってもらったらね、めちゃくちゃ勉強になると思いますので、概要欄の YouTube からぜひね、ご覧になられてみてください。
さい。これ本当に僕最近自分で作っていて、いやーめっちゃ勉強になるなって本当思ってるんですよね。なので今後もね、自分自身がこれ作っていくのが非常に楽しみなんですけれど、太陽光と蓄電池、これ本当これから非常に重要になってくると思いますので、マンション住まいの方もうちには関係ないとして思うんじゃなくて、ぜひね、ご覧になって勉強されてもらったら、意外なチャンス、これがあるんじゃないかなと思います。はい、ということで今日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。